オメガ TV へようこそ、ミッチーです。そう、俺はですね、困ってることがあってですね、最近。なんだこの線。めっちゃ邪魔。めっちゃ邪魔なんで、今日はね、なんと買ってきました。見えますかね、これ。ロジクワイヤレスコンボ MK270。最初なんでね、とりあえず何でもいいかなと思ってこれにしました。MK270 っていうか評価良かったんで結構ね、なのでこれ買いました。新品ですので、そう、これはですね、ヤマダ電機さんの方でね、購入いたしました。はい。とりあえず、こちら。まだ袋から出してません。キーボード。そしてこちらが、マウス。イェーイ。こちらこんなのが入ってます。これがあれですね、受信機なんて言えばいいんでしょうね、わかんない。これが入ってます。これ1個でできちゃうんで、普通マウス、ワイヤレスマウスとね、ワイヤレスキーボード別々に買っちゃうと2つつけなきゃダメだと思うんですよ、こういうものを。でもこのセットで買うとこれ一つでできる。これすげえ良くないですか？これめっちゃ俺はいいなと、それがいいなと思って、それだけじゃないんですけどね。あとなんかよくわかんないこれ入ってます。USB。 これは何なんでしょうね。特にここにこう挿してなんか挿しやすくするよみたいな、存在感出すために、存在感を出すために入んない。これまた入っただけどすげえ中途半端だな。これこんなもんですねなんすかこれ見てこれすげえなんか中途半端。こういう風にしか入んないのかな、これってやっぱり。こういう風に、こんな感じです。はい。そして保証書と説明書って感じですね。では詳しく見ていきましょう。はい、見えますかね皆様。これがマウスですね。お仕事とかも普通ですね。今まで俺が使ってたエイサー純正のものと大して差はないですね。マウスも普通ですね。それでは早速ね、これがワイヤレスにするとどうなるのか見ていきましょう。どうですか皆さん、見てください。このスッキリ感半端なくないですか？マウスだって線なんてない、コードなんてないんだ。コードレス最高じゃないですか。もう半端じゃない。もうこれでね、快適な YouTube ライフ送っていけますね。今日はこれを買いましたよっていう動画でした。